はいどうも、YTK でございます。本日はね、こちら、トゥーサイクリングさんのね、DVR80 についてお話をしようかなと思ってます。これね、今から1、2年ぐらい前にね、僕もレビュー動画出させてもらったんですけども、リアライトのついたリアビューカメラですね。後方を撮影するドライブレコーダーとして、世に出た商品でございます。最初はね、クラウドファンディングで始まって、今は普通に店舗で買えます。僕が勤めているワールドサイクルだとか、あと別校なんかでもね、もうすでに置いてますので、今気軽に買える商品となっております。で、フロントのカメラはね、アクションカムとかつけて、まあ、いろんな製品出てるんですけども、後方撮影する、まあ、専用のカメラっていうのはなかなかなくてね、まあ、このトゥーサイクリングさんのこのリアビューカメラ DVR80 も、まあ、そういった意味でなかなか注目を浴びた商品の一つでございます。で、まあ、こちらの商品なんですけども、お値段大体3万円弱で、今どれぐらいですかね、2万6000か2万8000円ぐらいするのかな。まあまあそこそこいいお値段します。まあ、普通のアクションカムがね、大体5万円6万円しているので、それ考えるとまあ妥当な値段かなとは思うんですけども、なんとね、昨今ね、価格が5分の1、6分の1ぐらいの、まあ、だいたい5000、6000ぐらいで、で、かつデザインそっくりなのがいっぱい出てきたんですよ。トゥーサイクリングさん、僕最初サンプル借りてね、レビュー動画出したんで、メーカーの方とは繋がってるんで、直接聞きました。あれは御社のライセンスを受けた商品なんですかと。だったら、まあ、もちろん、そんなことなくて、この DVR80 はもうこれ一つしかなくて、別に廉価版が出たわけでも何でもないと。ね、非常に形が似た商品が今世に出回っているということで、全く別物だということをおっしゃっておられました。で、一応まあ僕、メーカーさんに確認したのもそれだけなんですよ。で、メーカーさんからね、あれが、まあ、例えばコピー品だとか、まあそういうことは明言されてなくて、で、僕もそれを言うつもりはございません。あれを買うなとかね、コピー品買っちゃダメよとか、そういうことを言いたいんじゃなくて、あくまで、このトゥーサイクリングさんの DVR80 とは全く別物の商品ということですね。一応もう画像出しておきましょうか。まあこういうやつが今世に出回ってます。だいたい5000か6000ぐらいで今出回ってます。僕今回この動画を撮ろうと思ったのは、この DVR80 とは全く別物だということをね、きちんと説明した方がいいかなと思って、今回こういう動画を撮りました。で、この DVR80、まあもちろん僕以外もね、いろんな方がレビュー動画上げてらっしゃるんですよ。で、まあそれなりに評価を受けている商品でございます。で、そのレビュー動画見てね、前から気になってたと。まあただちょっと3万円を出すのはなかなか厳しいなっていうところで、まあ5000、6000で出てきたと。気になってた商品、こんな安くなってるのか、じゃあ買おうと思って買われる方、もう一度言います。この DVR80 とは全く別物でございますので、レビューの期待値を込めて買うのは本当にやめてください。ただただデザインが似ただけの商品でございます。まあ、もちろん僕もその類似品を買うなとは言いません。ね。買うか買わないかはもうご本人様次第。もう一度言います。この DVR80 だと思って買うのは、それだけはやめましょう。ね。全く別物だと。普通にリアビューカメラが欲しいな。あ、安いな。じゃあ買おうか。で、やったらいいんですけども、DVR80 が安くなったからと思って買おうと思う方は、ぜひやめてください。全く別物でございます。まあ、ということでね、まあ、今回、まあ、この、DVR80 とは全く別物だということを念を押してね、言いたくて、中には誤解されている方、本当にいらっしゃったんで、別物だということを、はっきり言いたくて、今回こういう動画を撮りました。はい。ということでね、本日の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。